こんにちは、斉藤直樹です。今回はこれです。はい、ちょっとね、めちゃくちゃでかいんですけど、よいしょっと。はい。これです。僕が愛用している板タブのメーカー、センスラボさんからご依頼をいただきまして、こちら、ついに出ました。センスラボペンディスプレイ24インチの高性能液タブです。はい、こちらのご紹介をしていきたいと思います。いやー、僕ですね、センスラボさんの大ファンでして、というのも今メインで使っている板タブも、センスラボさんのペンタブレットミディアムっていうやつなんですね。これはね、超使いやすいんですよ。でもね、今回は板タブじゃなく液タブです。いや、ですね、あえてちょっと最初に正直に言っちゃうんですけど、僕ね、何を隠そう、チャッキチャキの板タブ派なんですよ。昔ね、液タブを何度か使おうとしたことがあったんですけど、あまりにもね、板タブに慣れすぎていてですね、液タブで書こうとするとあんまりうまくいかなかったんですよね。なので正直これまで液タブを遠ざけてきたわけなんですけど、そんな僕が液タブで本気でイラストを描いたらどうなるのか。しかもね、このサイズの液タブって自宅でちゃんと使うのは初めてなので、ちょっと怖いんですけど、その反面ワクワクしています。早速こちらを使ってイラストを描いていっちゃいましょう。頑張ります。ラフを描いてみる。はい。ではもう早速描いていっちゃいましょう。箱の中身の紹介はラフの後に紹介していきますね。いやもう楽しみすぎて待ちきれないんでね。とりあえずもうとにかく描きたいんじゃ。液タブを立てかけて使い勝手、書き心地を確かめながらイラストを描いていきます。前のコラボの時には田中ちゃんを描いたので、今回はケイちゃんを描いていこうかなって思っています。まだ下書きの段階ですけど、かなりスムーズにペンを走らせていけています。全然不具合など気になる点はありませんね。かなり素早くペンを動かしても反応が速くてストレスは全く感じません。これはかなりいい感じですよ。いつも通り早い段階でグレーで塗ってと、構図やポージング、形が狂っていないかなど、よりはっきりと見える状態にしつつ、ブラッシュアップをしていきます。いやー、画面が明るくて見やすいので、すごくね、描きやすい感じがしますね。センスラボペンディスプレイ24に使われているディスプレイなんですが、眩しさを抑えながら、使用感や視認性を損なわないように設計された、スーパーアンチグレアエッジングを採用しているということなので、そのせいもあって、この見やすさなんですね。このスーパーアンチグレアエッジングっていうのは他社さんが多く採用しているアンチグレアエッジングと違って照り返しや映り込みがかなり少なくなるのが特徴だということで、そういえばね、僕の部屋真上にライトがあるんですけど、液タブ使う人って上のライトが映り込むので、あえてライトをね消して暗くしながら描く人って結構ね多いんですよ。でもね、今何にも意識していなかったんですが、ライトをつけて描いていても全然ね反射が気にならなかったので、早速ですね、この液タブのメリットを感じております。画面の明るさも部屋のライティングだったり、作業のしやすさによって調整したいという人がいると思うんですが、この設定画面でほらほら、気軽にね、明るさを変更することができます。明るく調整すればより見やすく、正確な色を確認しながら最終的な仕上げの作業ができますし、ラフを描くときとか線画を描くときとかは、なるべくね、目が疲れにくいように、あえて暗めに調整しながらイラストを描き進めることもいいかもしれませんね。もちろん明るさだけではなくて、様々な規格の色再現度をサポートできる広い色域もこの商品の特徴です。これはね、気が利く設定ですね。それとこれ結構ねおすすめなんですが、バーチャルタブレットモードっていうのがついています。これは何かっていうと、ディスプレイを何枚か並べて使っている時に、今ペンタブに表示されている資料を他のモニターに持っていって表示させておきたいっていう時ってあるじゃないですか。でもタブレットの操作エリアってこの画面だけなんで、ペン操作だけだとちょっとね引っかかっちゃってそれができませんよね。でもこのボタンを押してバーチャルタブレットモードを使うと、ほら、画面中央にバーチャルタブレットの画面が表示されて、そこの操作エリアが一時的に全部のディスプレイに広がるので、マウスがない時なんかはすごく重宝するんですよね。ほら、これ地味にいいでしょ？さあ、形を整えていく時には左右反転しながら、崩れがないかどうか確認することも重要ですから、何度か反転を繰り返しながら細かい微調整をしていきましょう。まだね、色はつけていませんが、今回のイラストのテーマはカラフルです。センスラボペンディスプレイ24の鮮やかな画面から生み出されるカラフルなイメージを想像しながら、ケイちゃんと共に楽しみながらイラスト制作していっちゃおうと思っています。ということで、ラフが完成しました。内容物紹介。
さてさて、お待たせしました。僕がね、絵を描きたすぎて後回しにしていた箱の中身チェックしていきましょうか。24インチの板タブが入っているこの大きな箱を開けると、はい、まずはサンキューって書かれているグリーティングカード。裏には箱の内容物の紹介と接続ガイドが載っています。そして一層下には、じゃじゃーん、液タブ本体が鎮座しております。ド迫力ですね。いやもう、これだけで嬉しいわ。さすがに大きいのでどっしりと重いですが、はい、裏返して裏面を見てみると、画面を立てかけるためのスタンドがついております。このレバーを押すと角度が調整できるっていう仕組みですね。見て見て、かなり扱いやすいですよ。で、さらにその一層下にはその他の同梱品が収まっております。いっぱいあるので並べて詳しく見てみましょうか。まずは左からペンディスプレイ24の本体があって、その隣、上から説明書、ペンケース、クイッキーズクリップと、その下のペンクリップ2つ。このクイッキーズクリップとペンクリップはめっちゃ僕のお気に入りなので、後で詳しく紹介します。で、AC アダプターと、隣はすべて接続ケーブルですね。2メートルの USB-C から USB-C ケーブル、ディスプレイポートケーブル、USB-A から USB-C ケーブル、HDMI ケーブル、それと電源ケーブルが同梱されています。そして一番下には画面を拭くためのクリーニングクロスとドローインググローブですね。で、ペンケースの中身なんですが、このペンケースも高級感があっていいですよね。で、ケースを開けると3ボタンの太いペン、2ボタンの細いペン、芯を抜くためのクリップとクイッキーズをワイヤレス接続するための Bluetooth ドングル、そして USB-A から USB-C への変換アダプターがついております。左側にはスタンダード芯とフェルト芯の替え芯がくっついていますね。内容物超豪華じゃない？でね、さっきおすすめって言ったこれ見てほしい。片手デバイスのクイッキーズと、あとペンが2本ついているのは嬉しいんですけど、結構ね、これどこに置いたらいいのか困るんだよなって思う人、意外と多いと思うんですよね。でもね、それもスマートに解決されています。このクイッキーズクリップを使えば、ほら、液タブのどこにでも装着することができて、そこにね、クイッキーズをくっつけておけるんですよ。液タブの上には USB 端子が2つついているので、そこから有線接続することもできちゃいます。そしてペンクリップも左右の数箇所刺す穴があるので、そこにクリップを差し込んで、で、そこにペンをポチッと、はい、くっつけておけるの。これめちゃくちゃ便利じゃない？クリップを刺す穴は左右についているので、左利きでももちろん問題ありません。こういうデバイスを買うと自分の環境に合わせて、あれもこれも後から必要になるっていうケースがあると思うんですが、もうこれ必要なもの全部入ってるでしょ。後から買い足す必要がなくてすごく安心ですよね。線画を描いてみる。さあ、先ほどの続き、線画を描いていきましょうか。今回、線は違うソフトで描いていくので、別のソフトを立ち上げてと。よしよし、描いていきましょう。僕はいつも板タブを使って絵を最初から最後まで仕上げていくんですが、今回液タブを使って全工程仕上げてみて、改めて思ったのは、絵を描いているっていう実感が持てること。いつもはね、直接画面に描いていないので、間接的に絵を作り上げているっていう感じだったんですが、画面にダイレクトに描いていくことで、描いている感じがすごくしました。反応速度もすごく速いので、なお一層そう思えたのかもしれませんね。線のついていき方、ペンを走らせた時の反応速度が気になるという方もいらっしゃると思うので、こちらもアップにして撮ってみました。ご覧ください。ほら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 。かなりペンを素早く動かしているんですけど、しっかりと線が遅れることなくペンにくっついてきてますよね。さらに細かく、そして速く、シャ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 ーっと動かしてみても、はい、こんな感じです。ペンをね、ワンストロークごとに離しながら斜線を描いていくのも、はい、こんな感じ。漫画のハッチングとかはね、この動きよくしますよね。さらにアップにしてペン先がよく見える角度で見てみると、ほら、視差も大きくなくて書きやすいことがわかると思います。ね、いい感じでしょ？線画はストロークのしやすさを重視しつつ、時に画面を回転させながら描いていきます。特に髪の毛を描くときには手首を使って長いストロークで描いていくんですが、板タブだとね、かなり慣れていないとなかなか思ったように髪の毛の
ラインが決まらないっていうことってあると思うんですが、さすがそこは液タブ。直接画面にかけているので、長いストロークもすんなり決まってしまいます。いや、ちょっと長年板タブ派を自称してきたんですけど、ちょっとこの書き心地は危ないな。戻れなくなりそうです。僕はね、今回画面を立てかけて、なるべく目を画面から離して絵を描くように意識していたんですが、描いていて思ったのは、線だけはね、画面を倒して描いた方が描きやすいかもって思いました。そんな時は、先ほど紹介したチルトスタンドが役に立ちます。この上のレバーを引くだけで、スムーズにスタンドを上げ下げできるので、苦労せずに、ほら、シーンによってスタンドを倒して描いていくことも簡単にできちゃいますね。これはね、快適です。さあ、あっという間に線画が出来上がりました。液タブ、楽しいじゃん。イラストを仕上げてみる。さあ、次は影や光、背景などを書き込んで、イラストを仕上げていくフェーズです。まずは影を乗せていきますね。これまでね、2時間ぐらい絵を描いてきて、割と時間が経ったんですが、はい、静かですね。液タブって大きい画面であればあるほど熱を逃がすためのファンが激しく回るイメージがあったんですが、センスラボペンディスプレイ24はかなり静かです。これも静音性の高いファンレス設計にこだわっているということなので、このね、静かさは素晴らしいですね。でもね、そうなると気になるのが壊れやすさです。今のを聞いてね、熱大丈夫？実は壊れやすいんじゃないの？って思った人もいるかもしれませんが、そこはね、センスラボさんかなり自信を持っているみたいで、なんと安心の2年間保証がデフォルトでついているとのこと。ここまでするってことはかなり自信ありってことですよね。こういったサポートがちゃんとついているのは心強いです。それとクイッキーズやペンのボタン設定をすることでもさらに便利に絵を描いていくことが可能です。クイッキーズは回転するつまみがあって、そこに画面の拡大縮小など割り当てることができます。そしてこの中央のボタンを押すと、この円の周りの色が切り替わって最大4モードの設定をすることができちゃうので、例えばある時には画面の拡大縮小、ある時には画面の回転、またある時にはペンサイズの上げ下げなど好みに合わせて割り当てることができちゃいますね。そしてペンのボタン、これはね、センスラボのペンの特徴なんですが、ボタンが3つついている3ボタンペンがあるんですよね。これね、地味に便利で、いつもはね、僕の場合にはペンのボタンにブラシウィンドウを呼び出すボタンと画面の回転ボタンを割り当てているんですが、でもね、画面を回転させたら画面のリセットも割り当てたいじゃないですか。そんな時にね、もう一つボタンがあったらなっていつも思っていたんですが、はい、このペン3つあるじゃんってことで、手元の操作がより便利になりました。いやー、3ボタン好き。っていうことでね、イラストもどんどん仕上がってきて、最後の仕上げに突入してまいりました。今回のイラストはカラフルがテーマなので、カラフルさの核になる部分を書き込んでいきます。デジタルイラストでイメージが生み出されていき、どんどんそのイメージが波及していく様子を表すために、パスを使ってデジタルの波紋を書いていきます。基本的にはペンを使ってフリーハンドで書き進めていくことが多いんですが、こんな風にパスを使った描画方法も楽しいですよね。そしてパスで当たりが取れたら、次はその中に色とりどりの花を書き入れていきましょう。花を書き入れることで一気にカラフルさが出てまいりました。そして最後、画面から飛び出て溢れるイメージが画面外にまで広がっていくように舞い散る花びらを書き足していったら、はい、センスラボペンディスプレイ24を使って描いてみたデジタルイラストをクリエイトするケイちゃんのイラスト完成です。いかがでしょうか？僕的にポイントなのは、やっぱりこのデジタルの波紋から覗かせるカラフルな花のイメージと、あと実はね、これよく見ると背景がセンスラボペンディスプレイ24の画面になっていて、ほら、ここにね、ロゴが入ってるでしょ？この画面から素敵なイラストが生み出されていくんだよっていう、そういうメッセージを込められた部分ですね。板タブ派の僕でも気持ちよく描くことができちゃいました。ということでいかがだったでしょうか？今回紹介したセンスラボペンディスプレイ24の情報、もうちょっと詳しく知りたい、購入を検討したいという方はですね、動画下の概要欄に URL を載せておきましたので、そちらからぜひチェックしてみてくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。